マジ強靭するし、強靭しそう。強靭はしたらまあ釣りますね。容赦なく。そうなっちゃうね。今日はね、ちょっとね、案件ってことで短め。案件じゃないのよ。なんか、やばっ、みんな案件でちょっと集まったところありますよね。案件じゃないんだよ。今日って時給いくらでしたっけ？今日は時給1ロジクールですね。1ロジクール。銀のロジクールと金のロジクールがありそうですね。ああ、面白い。5ポイント。今の絶対面白いと思ってないじゃないですか。そういう感じなんだ、竹下さん。わかりました、ありがとうございます。声がめっちゃ死んでた。絶対インポスターになったら殺す。やべえ。今日はね、普通のアマースでございます。通常のね、はい、よろしくお願いします。ちょっと久々なんでね。やだマジで、俺本当に無理。俺本当に無理よ。俺死ぬって。これさ、早っ。早っ。治るん早っ。ちょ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 っと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。怖い。言いたいことあるんですけど、いいっすか？いや、いいっすよ。はい。中野内さんが怖い、マジで。わかったわかった。今、中野内さん怖かったよね。中野内さんが。いい。じゃあ、いい。めっちゃ怖かった。右側のリアクター、俺、ん？上がったり降りたりしてたじゃん。あれ、ボタン、何？普通にリアクター直したくて押そうとしたら、なんか、上がっちゃって。いや、絶対嘘。それが2回、それが2回ほど起きちゃったっていう。もうやだ、もう本当にやだ。俺1キルもしてないのに。絶対インポスターになったらやべー。はいはいはい。ゾニキさんは絶対無理です。セキュリティずっと見てて、今目の前でランプがついてるの確認してます。あ、はい。影丸さんはミーティングルームにいたからできないと思います。確認してます。自分は、まあ、一応、昇降機の右側直してます。ええー、そのあといた、ね。はい。高田さんもいましたよね。あ、いたいた。はい。まあ、タスクで。うん。1分でいけそうですか？ガンムシで。いけると思います。いけると思います。スキップ、レポートしてスキップでいいんじゃないの？別に。ボタン押してる。その多分時間的にもあると思う。はい、確かに。しんどい。もうやだって、もう本当にやだ。もう本当になんで、俺マジで無理。俺マジで無理だって。なんで今日2回も。中野内さんってどういう行動でした？貨物で、金庫で、ちょっとラウンジトイレ行って、で、停電になったんだけど、そのままバイタル行きました。うんうん。ちょっと、そのルートだったらほぼ中野内さんが死体を見てないとおかしいと思うんですよ。高田さんごめんね、ほんとすいません。高田さんごめんね。高田さんすいません、ほんとに、ほんとに本当にごめん。武器庫のど真ん中で死体を見つけて、死体発見の1秒前くらいに宝さんとすれ違っているので、
ちょっと、私は何も言うことない。はい、二度も来たか。二度も来たか。さすがに。よっしゃ。どうも切るしよう。もうインポスター引く前提じゃん。恐れ切り替える、切り替える。切り替えるしかない。強いね、みんな。すごいね。トーク力やばいよね。もうやだ、もう !3 回目やだーもうーしゃ、やってやるぞ、俺殺してやる。わかった、俺らしくな。よし、やってやろうじゃねえか。やってやるぜ、殺してやるぜ、おれあっ宝さん、宝さん、やっちゃってんね、本当に。何何何何何何もう目の前で、もうどういうことなの、目の前でやっちゃってんね、場所はどこですか。この人やっちゃってるわ、ほんまに。目の前で本当にやっちゃってる。場所はどこですか。目の前だ、メインホールの廊下のとこで、はいはい、中野内さんメインホールに行ってるの自分見てます。はい、はい、44になるとあれなんで僕は投票しない。あ、いや大丈夫です。もう中野内さんに満票集まります。中野内さんに、はい、大丈夫です。あ、俺からですか。あ、全然いいかなってとこありますけど、多分40秒ぐらいじゃないですかね。ね、これローラーでお願いしますね。相方のインポスターも入れてるから。ローラーで、ローラーで。ローラーなしでしないの？しないの？決め打ちでいきますか。うそー！しないの？しないの？え、なんで俺こんな。かわいそうだよ。ちょっとさ。もう、だって写真のとこおると思わんやん。ポコって出て、殺してした瞬間ポコって出てきました。ポコって出てきたから。夏目さんがすぐ中野地さんに投票したのはどういう理由ですか。いや、もうだって高田さんがなんでこいつこんな目の前でキルするんだろう。キャッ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 って言ったから暗室のところのタスク終わって出てきたら、メインホールの廊下のところでサントス切って、この人何がしたいんだろう。やばいやつどっちかなって考えると中野内さんの方がやばいかなって思っちゃうんだよ。あ、やばいやつ生産っていう。やばいやつ生産。いや、マジで中野内さん、なんで切ったの。いや、マジで見えなかったんですよ、そもそも。あ、そうなんだ。見えなくて、で、切る人いたみたいになっちゃって、そう、中野さんがピュッて出てきたから、もうあーもうお手上げですよね。さすがにないね。だからもうええ加減でした。本当に、なんで俺こんなに、なんで俺こんなに多いの、なんで俺こんなに多いの、もう意味がわからんし、もうアーカイブ、しゃあやってろよ、俺ぶち殺してるよ、俺。貧乏ゆすりが止まらない。そう、新中のっちでいいんじゃないかなって思ってますけど。おー、え、なんで、なんで多いの、こんなに俺インポスターねえ。おー、しまったな、おい、おいタイミングだ、タイミング。よかった。あら、メインの除染のところで死んでて、ごめんなさい、死体探したんで、もう多分10秒以上前には確実に夏目先生は死んでます。今キッチンにフェコロいるんですけど、影丸くん、多分デッキの方で死んでます。多分僕は今キッチンのゴミ捨てのとこにいます。高田さん目線、多分僕怪しいですよね。めっちゃ怪しい。金庫は誰ですか。中野内さん、はい、うん、だから中野内さんどっちの犯行にも関われなくて、うん、白い地位、はい、ここはもうだから高田さん、うん、中野内さん、ショボス系の3人が白で、もう白で、かけまさんのキルがフェッコーロン伏し、メゾニキさんの中野さんに1人1人で、うん、夏目先生のキルがチャケッポーさんがサントスさんっていうので落ち着くんですか。だからもうチャケサントスで、もう一方の方のキルもちょっと詰めれると思うんで、ちょっとそこ詰めていってください。
一応怪しい地なんで、はい、押しといた方がいいかなと思って。あれ、中野地さんがフェコロンさんが金庫室だっけ、どっちだっけ。中野地さんが金庫で、フェコロン藤宮がキッチンです。そうです。じゃあさ、うん、金庫室に行った中野地さんが弁当で、ああ、それはあり得ると思う。それもあるわ。ああ、まあ、そっか。はいはいはい、二郎います二郎います。普通単純に中野地さん藤宮さんで落ちると思います。ボタンある人を押してください。はい、僕押せ。おお、鋭すぎるぞ。ナイスナイス。うーマジかー、許されんからな。アブミン情報的に多分無理だと思って、確証だと思ってました。そう、瞬間に行った、もうささっと行った。あ、へえ。うめえな。うまいわ。いや、これちょっと怖いぞ。あ、なるほど。あ、そっか、これ、あ、あ、やったやったやった、いいよいいよいいよ。これはもう無理だ。マジでパワープレイか。いい、これ、これもう絶対無理なやつ。引き返すの、これ。引き返す、いや、2人で引き返す。あ、返してきた、サンドさん返ってきた。これな、締めたい締めたい締めたい、しょうますけな、締めたい締めたい、終われない、いけいけいけ、締めたい。くっそ、危ねえ。左でフェコロンさん死んでます。危ねえ、戻っちゃった。ナイスファイト、ナイスファイト。おぉ、悔しい。まあ、これも GG ですわ。まあまあ悔しい、ですよ。あとこれは GG、 1桁まで10秒くらい。いや、まだ8秒くらいありました。8か、はぁ、うわぁ、危ねえ。ナイスファイト。今回中野地さん主役でしたね、本当に。本当にね、5回目、5回はないな今まで。